私みたいだった。コアの影響から解放されたんだね。よかったね、マルタ。うん、怪我が治るのはまだ先だけど、お医者様はすごい回復力だって。お父さんのこと大事にしないとね。うん、私ね、この旅が終わってパパが元気になったら、パパの償いの手助けをしたいって思ってるんだ。マルタは意外とお父さんっ子なんだね。そうかな。そうかもしれないね。ロイドでいい。それよりリヒターの行方が分かった。やつは異界の扉と呼ばれている遺跡へ向かったらしい。異界の扉？どうしてそんなところに？あそこには
ギンヌンガガップがあります。ギンヌンガガップ、伝説の世界の裂け目があるという。ギンヌンガガップは魔界ニブルヘイムへつながる裂け目。そこに扉を作り守っていたのがラタトスク様です。アステルが殺された場所でもあります。まさかリヒターのやつ、そのギンヌンガガップから新たな魔族の力を借りようとしているんじゃ。魔族？どういうことですか？リヒターは魔界ニブルヘイムに住む魔族と契約して力を借りてるらしい。そんなことができるんですか？奴は魔族の力を使って俺たちを攻撃してきた。魔族と契約しなければできないことだ。バカな！ニブルヘイムの奴らが見返りもなく力を貸し与えるわけがない。そうか、奴の狙いはラタトスク様の死。ならば魔族どもと利害が一致する。どういうこと？ギンヌンガガップはラタトスク様の存在によって守られています。ラタトスク様が生きている限り魔族どもも扉を開くことができない。リヒターさんがエミルさんを殺す代わりに魔族が力を貸しているんですね。僕、本当にラタトスクなの？まだ信じられないよ。実感がなくて当然でしょう。今のエミル様はラタトスク様が姿を隠すために作られた疑似人格です。ラタトスク様ご自身の記憶は皆さんがラタトスクモードと呼ばれている方のエミル様が持っていらっしゃいます。疑似人格なんて言わないで。辛いかもしれないけれど、テネブライの言うことはおそらく正しいわ。リフィルは最初からエミルがもう一人のエミルを守るために作られた仮の人格だと考えていた。リーガルさんたちまでエミルを否定するんですか？違います。二つの人格のどちらもラタトスクでありエミルさんなんです。それじゃあマルタの額のコアは？多分それはただの偽物だよ。取り外せるのはラタトスク、エミルだけだと思う。僕がラタトスク？俺はエミルの疑問に答えをあげられると思う。どういうこと？契約がある。今の俺からは何も話せない。だが答えを知っている人に合わせることができる。合わせてください。俺様も興味あるね。そいつに会えばロイド君が何をしていたかも分かるんだろ？知りたいなら世界樹の元へ来てくれ。世界樹の森人が話してくれる。俺もそこでお前たちを待つ。ロイド、待って。で、エミル君、お前はどうするよ。行くのかい？行きます。リヒターさんのことも気になるけど、今は僕が何者なのか、
それをはっきりさせたい。エミル、もちろん私も連れてってくれるよね。どうして？僕は人間を滅ぼそうとしているラタトスクなのかもしれないのに。そんなの関係ない。今まで一緒に旅したエミルはそんなやつじゃないって私知ってるもん。もちろん僕たちも知ってるよね。みんなありがとう。大樹カーラーンが枯れた後に誕生したマナを生む木でしたね。名前は何というのですか？なんだよテネブ、急にそんなこと言い出して。名前なんざどうでもいいじゃねえか。そういえば世界樹の名前って聞かないね。名前ないの？マルタちゃんの疑問に答えてやりたいのは山々なんだけどね。ゼロス君。大丈夫よプレセアちゃん、マーデルとの約束は覚えてるって。マーテルとの約束？マーテルって女神マーテル様？ま、そんなところかな。マーテル様に会ったなんて、さすがマーテル教会の巫女、すごい。俺たちは前回の旅でマーテルの力を借りてるのよ。 すごい、神様に実際に会ったなんて。いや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 、まあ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 、抑えて抑えて。てよく話をそらされてしまいましたね。
ユアン、あなたが世界樹の守り人だったのね。ロイドから話は聞いた。ラタトスクが覚醒を始めたようだ。あなたたちは何を知っているんですか？エミル、お前は自分を何だと思っている？精霊ラタトスク、それとも人間か？僕は人間でありたい。エミルが何者かってことに意味があるの？心の中にもう一つの人格があったって、エミルはエミルだよ。そうであることを信じたい。人間エミルの優しさが精霊ラタトスクの優しさでもあると。じゃあ僕はやっぱり精霊ラタトスクなんですね。本質的にはそうだ。我らはラタトスクによる人類の消滅を阻止するために動いていた。じゃあリヒターさんと同じように僕を殺そうとしているんですね。違う。ラタトスクは大樹カーラーンの精霊であると同時にギンヌンガガップの守護者だ。ラタトスクがいなくなればギンヌンガガップが開き、世界はニブルヘイムの領土となる。それだけは避けねばならない。俺たちは精霊マーテルの依頼でラタトスクをギンヌンガガップへ封じるために動いていた。ギンヌンガガップへ封じる？ラタトスクとセンチュリオンのコアをギンヌンガガップの扉に埋め込んで鍵にする。そうすればニブルヘイムの干渉を避けて人類を守ることができる。それならどうして私たちに話してくれなかったの？ラタトスクに俺たちの計画を知られるわけにはいかなかったからだよ。ラタトスクは魔物たちのネットワークを持っているんだ。我らのこの計画は新たな名前を得たことでラタトスクの影響を受けない世界樹の傍らでしか話せなかった。それにこれがマーテルの指示だと分かればラタトスクは世界樹の新たな名前を調べマーテルから奪おうとしただろう。やつが木を手に入れれば我らは対抗手段を失ってしまう。お前たちは世界樹の名を知っているしな。私たちの口は軽くないよ。木が安定するまで新しい名前は口にしない。それがマーテルとの約束だ。コアの存在がある。あれは悪意を呼び寄せ、所有者と周囲の人間を狂わせる。お前たちが狂えば木の名前はたやすく知られる。でもロイドさんは。俺は世界樹の名付け親としてマーテルの加護を得た。コアは木の精霊の加護を得た者には作用しない。でもいいんですか？僕にこんな話を聞かせて。僕はラタトスクなんですよ。ユアンも言っただろ、エミルを信じたいって。え？エミル自身が一度だって喜んで誰かを傷つけようとしたか？ラタトスクの心が表に出始めてもエミルは消えなかった。俺たちはその心を信じたい。エミルは作られた人格じゃない。ラタトスクの中にあるもう一つの心、良心なんだよ。それってラタトスクが目覚めても人間を滅ぼさない可能性があるってこと？ああ、ラタトスクが人類の敵でなければギンヌンガガップに封じる必要はない。
エミルを、ラタトスクの両親を守る。一緒にみんなが幸せになれる方法を探そうぜ。ありがとう。我らがやるべきことは、エミルとラタトスクという二つの人格を一つに戻すことだ。その時、エミルの人格が消えなければ、ラタトスクは敵ではなくなる。僕が消えてしまえば。銀ヌンガガップに封じることになる。人格が一つになると、エミルの記憶はどうなっちゃうの？わからない。存在の強い方が残るのか、混じり合うのか。そんな、それじゃあエミルに死ねって言ってるようなものじゃない。ああ、だから何か方法はないか、マーテルに聞いたんだ。マーテルはイセリアで心の精霊の加護を受けろと教えてくれた。お前たちにレアバードを託す。それがあれば自由に移動できるだろう。ありがとうございます。エミル、これでお前を守れるっていう確証はない。でも今はこれしか方法がない。どうする？これはエミルの問題だ。エミルの判断に委ねる。心の精霊に会ってみます。わかった。じゃあ行こう。今まで何も話せなくてごめんな、ロイド。まあ、いろいろ事情があったってのは分かったけどよ。もうちょっと俺たちにも活躍させてくれよ。これから活躍してもらう予定さ。任せてください。あんたのことをいろいろ心配しなくて済む分、こっちも本気が出せるってもんさ。そうかな。むしろロイドがそばにいるから余計にいろいろ心配事が増えるかもよ。なんだと、ジーニアス。各地でいろいろなことを言われ辛いと思うが、大丈夫か？少しずつ分かってもらうように努力する。それしかないと思うからさ。そうね、私たちも協力するわ。みんなありがとう。ロイドってすごいよね。ん？何が？だって僕は世界を滅ぼす存在かもしれないのに、友達だって言ってくれて、信じてくれて。それは俺がすごいんじゃない、エミルがすごいんだぜ。え？エミルがそういう生き方をしてきたから。だから俺もエミルを信じようと思えたんだ。俺はエミルみたいなやつ結構好きだぜ。ロイド。なら、ロイド、あなたも信じてもらえるような生き方をしなくてはね。リフィル先生、半年前に出しておいた宿題、もちろんやっているわよね。先生、俺もう19歳だぜ。九九だって覚えたし、いい加減勉強は。黙りなさい。あなたは世界再生以来旅ばかりで、カリキュラも終えていないのよ。
やるべきことはやってもらいます。そんなロイドって、みんな世界中の森人のユアン、そうユアンさんのことを知ってるんですか。世界再生の時にちょっとね。いつも怖い顔をしてるけど、本当は幸せを探して一生懸命な人なんだよ。いや、コレット、それはちょっと。ああ、でもなんかわかる気がする。あの人幸薄そう。え、そうかな。まあ確かに幸は薄いっつうか、運がないというか。ちょっとやめなよ。ユアンがかわいそうじゃない。僕たち一応あの人に助けられたりしてるんだよ。迷惑もかけられたけどね。なんかそういうポジションの人なのかな。見た目はすごくかっこいいのにね。ねえ、プレセアって肉球が好きなの？はい、何しろプニプニしていますから。私とリーガルさんは肉球友の会の会員なんです。うん。何それ。レザレのグループで主催しているカルチャークラブだ。僕も入る。歓迎します、ジーニアス。肉球のカルチャークラブまであるとは。恐るべし、レザレのカンパニー。Thank you.
コリン。コリンって誰の名前なんですか？私の友達の名前だよ。メルトキオで作られた人工精霊さ。とても可愛い肉球の持ち主でした。ふん、そうだったな。そういえば、シーノは召喚を使えるんだもんね。今も一緒にいるの？今は、もういない。心の精霊ベリウスに生まれ変わったんだ。これから会いに行く精霊。そうさ。だからちょっと懐かしいね。ベリウス。僕と同じ精霊。やっぱりレアバードって便利だよね。お、珍しく意見があったな、ガキンチョ。やっぱ美しい俺様には美しい空が似合うのよね。美しい？相変わらずゼロスの脳内辞書には間違った意味が載ってるんだね。あ、でも僕もレアバードってすごいなって思いますよ。だって人間が空を飛ぶんですよ。飛ぶ必要ないと思うけど。おや、マルタ様はレアバードがお気に召さないようですね。だって、なんであんな鉄の塊が空を飛ぶの？それはウィーナーの法則だよ。ウェルナーの法則です。それにそれに、むき出しなんだよ。落ちたら死んじゃうよ。私ら、レアバードで墜落したことあるけど、なんとか生きてるよ。マルタ、もしかして高所恐怖症？そんなわけないでしょ。とにかくレアバードなんて全然すごくないってこと。ロイド、ロイドじゃねえか。親父、ただいま。おう、よく帰ってきたな。あと、もう少しだけノイシを頼むよ。わかった。おめえは何も心配しないで、自分のやるべきことをしっかりやれ。それは一人前の男ってもんだ。ああ、羨ましいな、ロイドと大工さんの関係。お前にその気があるなら、今からだって間に合うさ。ん？諦めなければ何でもできる。本当はそうじゃないことがあるってのも分かってるぜ。でも、だからって諦めたらダメなんだ。ロイドは強いね。なんかよくそう言われるよ。でもさ、俺が本当に強いんだとしたら、それをくれたのは親父やみんなだ。俺も自分の強さを誰かにあげたい。もちろんエミルにもな。みんながロイドをかばった気持ちが分かった気がする。僕はロイドみたいにはなれないかもしれないけど、ロイドと知り合えてよかったよ。俺は俺、エミルはエミル。みんな違うから必要なんだろ。だからエミルを消させないためにも、ベリウスに会おう。
だ行けるぜ。ここにベリウスがいるんだね。正確には人の心の中にいるんだ。だからどこにいても会えるんだと思う。ただ多分ここが一番コンタクトを取りやすいってことなんじゃないかな。そうなんだ。エミル、ん、どうしたのマルタ。なんでもない。Thank you.
大したことねえよ。そうさ、エミルだって相当なもんだぜ。謙虚なとこも素敵。なんかムカつくぞ。終わりだ。
わりだ。ロイドってすごい。大したことねえよ。そうさ、エミルだって相当なもんだぜ。謙虚なところ素敵。なんかムカつくぞ。
始まったんだもんね。そうなの？うん。ここで信託を受けて世界を再生する旅に出たんだ。いろんなことがあったな。まだそんなに時間が経ったわけじゃないのに、なんかすごく昔のことのように思えるよ。なんか変な感じ。うん？私、大樹暴走を引き起こした巫女と仲間を絶対許さないって思ってた。なのに今、その人たちとこうして一緒に旅してる。ごめんね。違うの。私、分かってなかったんだ。巫女たちにも巫女たちの人生があるって。過去を生きて今がある。ママを殺すためだけに突然現れたんじゃないんだって。人は誰も自分の物語の主役です。自分以外の存在は突然舞台に現れた脇役のように感じられてしまうのでしょう。でもそうじゃないんだね。それに気づくことが大人への第一歩かもしれないわね。負けないから。どうだ、はっはっ、よっしゃ、どうしたの？さっきから変だよ。エミル、これから私、ひどいことを言う。マルタ？私、エミルに残ってほしいって思う。それは嘘じゃない。だけど、そうしたらラタトスクは消えちゃうんだよね。ラタトスクも、エミルと同じように
私のことを助けてくれた。うん。ロイドはみんな違うから必要だって言ったよね。じゃあラタトスクは？私エミルが大事だよ。だけどラタトスクが消えるのも変だって思うの。エミルに伝えても困らせるだけだって分かってるのに。ううん、僕も同じことを考えてたから。二人ともはぐれちゃうよ。あ、今行く。マルタ、僕ちゃんと考えてるから。だから心配しないで。ハッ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 ハ
疾風工事、待て、防御神脚、転写部、防御神脚。
したことねえよ。そうさ。マルタちゃん、余計なことを言ったって顔してるな。ゼロスは黙ってて、自分でも結論の出てない問題を体よくエミルに押し付けて、そのくせ押し付けたことが分かってるから後悔してる。違うかな。結論の出てない問題って何よ。私どっちのエミルが好きなのかしらってな。違う、私はただどっちのエミルも大事なだけ。だってどっちも、どっちもエミルだ。それだけは間違いねえ。だから余計苦しいんだよね。私どうしたらよかったの。ひどいことだって分かってたけど、もう一人のエミルがこのまま消えちゃうのはかわいそうだって。そう思ったんなら堂々としてな。え、それが本心なら毅然としてろってこと。言ったそばから後悔するようなことをエミルに言うな。
一番辛いのはエミルなんだ。マルタちゃんが本気でどちらも消えてほしくないと思ったなら、それを伝えたこと後悔するな。ゼロス、どっちもエミルなんだ。どっちのことも好きになって当然だ。同じ人間なんだから。あとはエミルを信じて待っててやれよ。うん、ありがとう。どうやってベリウスを呼ぶんですか？ベリウスは心の精霊だ。きっと、もうすぐそこに。私を呼びましたね、シーナ。コリン！あなたが、心の精霊、ベリウス。ラタトスク。イエミル。あなたの心は、今とても悲しい色をしています。あなたは、迷っていますね。それは、私との契約は心でするもの。エミル、あなたの心が決意を固めたとき、私も、ですからよく考えなさい。あなたがどう生きるのかを。ベリウス、それはどういうことなんだ？私は、エミルの心が望む通りに、彼の心を守ります。ただエミルは、まだ自分をどうしたいのか迷っている。違う。そうだよね。急に自分の心をどうしたいのか決めろなんて、難しいよね。あなたが望めば、いつでも現れ力を貸しましょう。迷いを。ごめんなさい。ここまで連れてきてもらったのに。そんなこと気にするなよ。エミルの心の問題は、エミルがつけるしかないんだ。待つよ。ありがとう。収まったみたいだな。でも嫌な気持ちです。重苦しい何かが流れてくる。エミル、どうかしたの？この感覚、銀ヌンガガップの扉が開こうとしています。まさかリシターのやつ、そのためにヴァンガードを。やめろ！俺の許可なく扉に触れるな！エミル！魔族の侵入を食い止めていらっしゃるのでしょう。せめてセンチュリオンを全員従えてお力を取り戻されていれば、こんなことには。エミル、俺たちにできることもあるかも。あるさ。それはな。何をする！
に従え。様を捕まえろ。いや、奪うものさえ奪えばあとはどうしようと構わないんじゃないか。何をしている。お前たち、パルマコスタに何をした。ロイド・オービング。マルタ、僕はやっぱりラタトスクだったんだ。エミル。ロイド、ごめん。僕、ルーメンのコアを奪って信頼を裏切ってしまった。いや、お前はこうして戻ってきた。裏切られてなんていないよ。とにかくここでは落ち着いて話もできないわ。ひとまず外に出ましょう。はい。
妖怪には近寄らせねえぞ。親父の声だ。親父、怪我はないか？おう、ドワーフには力だけはあるからな。何が起きたの、おじさん？さっき地震があっただろ。あの後、突然魔物が町の中に入ってきたんだ。先ほど、銀ヌンガガップの扉が開いたために、魔界の悪しき波動が流れ込んでいるのでしょう。でも、どうして扉が開いてしまったのですか？ラタトスクが生きている間は開かないはずでは。ですが、ラタトスク様は一部のセンチュリオンを失っているため、力も半減しています。そこに、ヴァンガードが魔族の好む負の波動を撒き散らした。各地の暴動ね。そうです。血の匂いが扉を緩めてしまった。リヒターはこれを狙っていたのでしょう。今はラタトスク様が何とか抑えていらっしゃいます。しかしこのままでは魔物が我らセンチュリオンとの縁を断ち切って世界がニブルヘイムになってしまう。そうだ、あとはこの俺が力を取り戻して扉を封じるしか道はない。エミル、ラタトスク、だからロイドからルーメンのコアを奪ったの。俺のものを俺の手に取り戻して何が悪い？邪魔するってんならお前ら全員叩き潰して。やめろやめろやめろ。俺の邪魔をするってのか？みんなを、やっとできた僕の友達を傷つけるのは許さない。うるせえ。じゃあリヒターのやつが開いた扉はどうするんだ？俺が力を取り戻さないとどうにもならないんだぜ。もう一つ方法がある。てめえ、まさか。僕は君だ。僕らは僕らのしたことに責任を取らないと。その意味が分かってるのか？ベリウス、力を貸して。僕の考えていること、あなたならわかるよね？ええ、わかりました。
エミル？大丈夫？エミル？ごめん。もう大丈夫だよ。エミル、何があったんだい？コリンの、ベリウスの気配がしたよ。まさか、心を決めたのか？うん。ラタトスクの人格を封じてもらった。あとは、他のセンチュリオンを取り戻して、開きかけている、銀ヌンガガップを閉じるだけだ。マルタ、ロイド、みんな、僕に、力を貸して。お前は精霊ラタトスクとして生きていく決意をしたのだな。ならば私は、友として協力しよう。私も、エミルが扉を守れるように、力を貸すよ。僕だって、僕とエミルは友達だもん。今感じている圧迫、これが魔界の干渉なら、私も取り除くお手伝いをさせてください。コリンがあんたに力を貸してるんだ。貸さないわけがないだろ。テネブライモ、いいね。はい。エミル、俺の持っているセンチュリオンコアを渡しておく。ありがとう、ロイド。ところで、このまま異界の扉に行くのか？いえ、まずは準備を整えるべきだわ。そうだな。それに、エミルが本気でラタトスクとして扉を守っていく決意をしたなら、人間として生きてた間に世話になった奴らに挨拶を済ませた方がいいと思うけどな。そうですね。みんなも決戦前にそれぞれ済ませておきたいこともあるだろう。ここで解散しようぜ。なら集合場所はアルタミラにしましょう。それじゃ解散ね。エミルはどうするの？多分一度ルインに戻るよ。私、アルタミラでパパの様子を見たら、残りの時間はエミルと一緒に過ごしたいな。いいけど。本当？それじゃ夜にアルタミラで待ち合わせね。うん、わかった。多分これが僕のエミル・キャスタニエとしての最後の時間だ。ちゃんと世界を目に焼き付けておかなくちゃ。それにエミルとしてやり残したことにも決着をつける。
ルインか。いろんなことがあったね。はい。エミル。フロルおばさん。今までありがとうございました。おじさんは？多分そろそろ家に戻ってると。行ってみます。ありがとう。挨拶に来ました。今までありがとうございました。心にもないこと。どうしてそう決めつけるんですか。確かに僕はあなたが嫌いでした。でも感謝していないわけじゃない。できればちゃんとおじとおいの、父親と息子としての関係を作り直したかったけど、もうそんな時間も僕には残されていないんです。だからせめて最後の挨拶に来ました。あのね、時間がないことはないだろう。え？お前がアルタミラでの暴動を止めたって噂が流れてきた。なんだか知らないが、大変なことに巻き込まれてるみたいじゃないか。最後の挨拶ってのも、その大変な事件か何かに関わってるからなんだろう。はい。だったらそいつを全部終わらしてからここに戻ってくればいい。俺とフロルにもやり直す機会をくれ。うまくいかないかもしれないがな。
私、お前が帰ってくるのを待ってるわ。気をつけて。ありがとう。おじさん、おばさん。やっぱり勇気は夢を叶える魔法なんだね。エミル様、怖かったし話しかけるのも嫌だなって思ってたけど、ちゃんと歩み寄れば相手も答えてくれる。はい。よし、最後の思い出に。うん。
明日の準備は大丈夫？うん、今世界を回ってるところなんだ。そっか。じゃあこの世界の綺麗なところたくさん覚えていって。それでこの世界を魔界にしないように扉を守ってね。うん、もちろん。だけど精霊として力を取り戻したらもう会えなくなっちゃうのかな。わかんないけど、そうじゃないかな。それは寂しいな。せっかくお友達になれたのに。そうだね。だけどそれが僕に与えられた使命なら。私も昔そんな風に思ってた。え？世界を再生するために旅をしなさいって言われて、それが使命なら命を捨てることも覚悟してた。コレットは世界再生の巫女だもんね。でもね、それじゃダメなんだよ。ちゃんと自分が生きて、それで世界を守らないと。それがどんな綺麗事だって言われても、最初から死ぬなんて決めちゃダメなの。それが前回の旅で私が教えられたこと。だから私は生きてこの世界を守りたい。この世界。コレット。エミル、明日は頑張ろうね。